あ、ここ頭の上一回旋回するかもね。どっち来るかな。パイロット外人さんなんだよね、そう、これくらいの距離に来たんです。ねえねえ、ちょっと待って、近づいてきてね。上がった。なんか近づいてきてね。スーパーに始まる。今日ビール飲めるよ。飲めねえ。スーパードライブ始まるよ。二人チーマー。おお、すごいすごい。みのるちゃんにこれ写メ送ってやんなくちゃ。ゆうこちゃんにも。着陸するんだけど、連結するやつがまだ来てないみたいよ。下に止めておくやつ。そう、来た。着陸します。来年。すごい。そう、こっちだね。連結が来てないから。ね。連結なんない。入れない。ここの嫌いな風船だ。あ、風船だね。くれるよ。あ、振ってる振ってる。見えんだもん。おーい、おかえり。ほら、手振ってる、手振ってる。やこっちに入る。今じゃなくて、光線飛んでる。光線通ったんだけど。車じゃなくて、光線が飛んでる。光線があれば空行ってね、家帰れんのかな。じゃない。出たくってそれね。